ちょっと今日はね、先生が2人お仕事でいないんですけど、今から3人でここのここのフロアをバーって乗っけて、下掃除して、ワックスかけて、綺麗にしていきたいと思います。まさか教室大掃除頑張って2時間で終わりたいと思います。初日です。はい、ということでね、タンブリングの解体なんですけど、これがね、すごく大変で、今は早送りにしてます。マットを剥いだら、この粉板がいっぱい並んでいて、このね、ビス、はい、これをね、取っていきます。ええから早く取って、それ取りまーす。何取れね取りまーす。得意やけど、やらない。さっき西ガイト先生がね、僕に変な言葉を使ってましたね。許せませんね、あれはね。後ろにバネがついてます。ホコリもやばいですね。どうですか、ホコリがすごい。どうですか、もうなかなか掃除できませんからね、これは。まあ、こうやっていっぱい剥いでったら、こんなにもホコリが下に溜まるのかというぐらい、毎年毎年タンブリングを開けると本当にびっくりしますね。けど今年は結構少ない方ですね。いつももうちょっとホコリ多いように思うんですけど。はい、お、全部いただき終わりました。取れないね。こんな感じです。今からホコリ取っていきます。なんか顔を決めてますね。こう今の編集してて恥ずかしい。やっぱ早起きにするとね、やっぱみるみる綺麗になっていくのがわかるかなと思いますね。こうやって今回初ね、粉ぼこりも多いんで、ちょっと掃除機もかけながらやっていってますね。お、雑巾がけ大会始まります。うわ、ちょっとフライングしてる。フライングしてるのに、ラインしてるのに、長井先生はドベということで、ほぼ手で情けないね。めっちゃ丸々やばい、クラクラする。本当にもう無理でした。負けた、早くできない。こうやってまあ汚いんで、とても雑巾しっかりみんなでいっぱいかけながら、もうトレーニングだと思って雑巾掛けをやるとそんなにきつくないというか、まあね、ポジティブに捉えて掃除もやれるといいんじゃないかなと思います。これは本当に特に汚れのひどいところはしっかりこすってこすってワックス掛け取っていきます。いきまーす。雑巾掛けが終わると次ワックス、まあ来年ね、また綺麗に使いたいので、しっかり除草路のコート、あれワックスします。ワックス終わったんで、今から板を元に戻していきます。最後ね、全部ワックス乾いたので、またのけたものを綺麗に並べていきます。で、これ下紐見えみたいな見えると思うんですけど、これがワイヤーになってますね。このセノックっていうのは、まあ、直接板にやると痛いんで、クッションみたいなやつを2個引いてますね。こういう風に、みんなが授業でやってるタンブリングの板は作られています。横の青いのはね、ただ空気入れるだけなんで、すごい簡単なんですけど、この板っていうのは本当にすごく難しいです。Mm-hmm.